へようこそ皆様お越しくださいました。40回目を迎えました盛岡さんさ踊り、本日が最終日となります。今日この後は各地域に伝わります伝統さんさ踊り競演会ということで、皆様にお楽しみいただきます。それではまずは2017ミスさんさ踊り、ミス太鼓、ミス横笛、歌っ子娘の皆様です。お願いいたします。それではここで2017ミスさんさ踊りの皆様をご紹介いたします。5月にさんさ踊りコンテストで選ばれましたミスさんさ踊り5人の皆様です。吉田彩乃さん、マリコさん、横山ゆりかさん、中井かなえさん、松本東子さん、以上5人のミスさんさ踊りの皆様です。本日最終日となります。どうぞ皆様ご声援よろしくお願いいたします。
2017ミス三叉踊りの皆様でございました。伝統三叉踊り共演会、こちらの滝の広場と、そしてこちらの出演団体と同じ団体が駅を挟んでマリオス盛岡市民文化ホールの方でも伝統三叉踊り共演会を行われております。そちらは屋内でゆっくりと座って涼しいところという方はおすすめでございますが、入場料500円となっております。どうぞこの後ですね、ミス三叉踊りはそちらも後半の部のトップバッターで踊られます。ゆっくりとご覧になりたいという方は